三角さんの三角コーナー。このプログラムでは三角さんの3人がどうでもいい話をどうしようもなくグダグダとお送りしております。まあそういうことで、それではどうでもいい世界へ。コンバーセーション1。内田朝日です。山口翔吾です。マーキーです。はい、なんか好評につき早速やることになりましたけど。好評だったの、うん、好評だったんだって。うん、ちょっと持った、うん、俺今、うんうん、何人かの人が面白いよって言ってくれた。いや、うん、でも面白いとはすごい言ってくれてたよ、うん、みんな。なんかいい感じに寝れましたって言われた時、うん、意外と嬉しかったっていうね。そうだね、うん、そうであればいいね、うんうん、まあ聞いたいねってことなんだけどね、寝ちゃったから、うん、まあでもね、いいじゃん、その何でもなく。俺枕を買い替えようと思ったんですよ、寝るといえば。突然来たね。出た。俺ね、枕に関してはね、うん、まさか詳しい？全然詳しくないけど、うん、いやずっとね悩んでんの枕。俺も悩んでんの。それはずっと悩むよ。あ、そういうもんなの。うん、あ、みんなそういうもんなの。わかんない俺、合わないんだよ枕が。これってもがね全然見つかんないのよ。今のは少なくとも合わない、痛い。なるほどね。しかも、うん、合ってたものが合わなくなったりするの。いや、そうなんだよ。潰れてくるからでしょあれ多分。そうなのかな、潰れてるのか、あと寝方が変わってんのか分かんないけど、いや多分枕はね潰れてくる。寿命はあるんだって。やっぱり羽だったりするとだんだんぺったんこになってくる。まあそれはあるだろうね。いやね、何なんか考えてんの。あのね、枕のソムリエみたいのがいる、うん、枕売り場があるお店があるんですよ。なるほどね。まあ多分何件もあった、ね、うんうんうん、そういうところに行って、うん、相談してみようかなと。いや行きたい俺も。あ、俺も行きたい。一緒に行く？いいよ。後で行く。じゃあ行こう。じゃあ後で行こうか。行こう行こう行こう。終わっちゃったね話。でもなんかあるでしょ、その硬いのがいいとかさ、柔らかいのが好きとかさ。いいねマーキー、そのよし、これはもう無理に続けていこう。うん、あるよ、うんうん、なんか言い出したから、マーキーがなんか言い出したから続けよう。おい、なんだよそれ。いや今さ、あの俺が使ってる枕で、うん、いいのが、うん、その柔らかいんだけど硬いっていう。柔らかいんだけど硬い、うん、素材は柔らかいんだけど、その枕自体は密度が濃いのが硬くなってるっていう。あの低反発的なものではなくて。なくて。ああ、ではないんだ。うん、綿なんだけどね。それが今調子がいいんだよね。あ、それはいい。それが今一番調子がいい。結構ね、最近ではその低反発が割と主流。そうだね。そうだね。じゃない。うん。でも最近あれなんだよね、そのベッドのマットとかもさ、うん、高反発、うん、っていうものが結構見直されてきてるんでしょ。うん、ああ言えばこう言うよね。まあ言えばこう言うですね。うん、売り言葉に買い言葉だよね。うん、お普通。おい、なんだよそれ。でもまあでも寝方には関係してくると思う。うん、そうだね。どうやって寝る？横向き？俺はね、いわゆる本当に普通に仰向け。お、俺もそっちだ。うん、横向きで寝るのが落ち着くんだけど、うん、肩痛くなっちゃう。なるほどね、わかるよ。そのそうなんだよ。結局その上向いて寝る時と、うん、横向いた時の、うん、その枕とマットのこのと首とのバランスがね、関係性ね、うん、関係性、関係性がね、うん、でもその枕のソムリエみたいな人とかは、はいはいはい、ベッドがあって、うん、横向きになって寝たい人、うんうんうん、そうするとこう体の大きさによって違うじゃん、肩幅だったりなんなりが。そうだね。だから肩、頭、うん、首がまっすぐのままで寝れる状態のこの高さを、うん、ちゃんと測ってくれて、うんうんうん、とか人によって肩から後頭部までのこの高さの違いとか全然違うんだって。形全然違うからね、うん、それとかの要はその隙間にちょうどよくはまる枕を選んでくれるんだって、うんうんうん、へえ。それでもお高いんでしょ。ず
通販番組みたいになったね今。いやいやうん、うん、頑張らせていただいて。うん、まあ、うん、ちょっと噛んだけど。三角さんの三角コーナー。カンバセーション2。なんか俺噛みやすいのかな。どうなの、自分でどうなの、自覚はあるの。滑舌が特別いい方ではないかな、うん、まあでもほら滑舌とかあんま気にしなきゃいけない仕事じゃないでしょ。いや、そういう仕事だよね。割と気にしなきゃいけないと思うよ、うん、本番だけでしょ。まあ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 、うん、それはまあそうだね、うん、まあ、噛んでないしね別に今日も。あのね、あれ今だから言えるけどさ、うん、前回初めてちょっとやってみたこの三角コーナーをね、うんうんうん、ちょいちょい噛んでたんだ。あ、気づいてた？うん、甘くね。甘くね、うん、え、本当は？いや、いや本当に、うん、噛むね。いやでも噛むけどいいんじゃない、なんか多分、うん、俺自分で分かってるの、うん、普段割と急いで喋ってしまってるんだよね。なんかね、うんうんうん、こういうことを喋ろうと思う前に口を開けてしまってるんだ多分俺。前向きなんだろうね。ポジティブ、ね、前向きだね、うん、うん、確かに前向きだ、前向きだわそれは。ショーゴ噛まないじゃん。噛まない。いや噛む噛む噛む。俺なんかね、うん、変な噛み方する。だからさ、すげえ目立つじゃん噛んだ時に。ああ、あれ面白くていいじゃん。でもああ、うん、あ、俺の髪は面白い、ね、面白い、うんうん、完全噛んだねっていうさ、うんうんうん、ごまかせない髪じゃん、うんうんうん、なるほどね、うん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 、でもなんかちょろっと噛んだらあれ今のってなるでしょ。俺多分そっちだよね、うん、あれそうだね、そうだね、髪、うん、の話で言ったらあったよね、なんか昔さ、うん、山ちゃんがさ、刑事ドラマかなんかやった時にさ、うん、すげえ早く口言葉でさ結構長い文章バーって言うのがあってさ、うんうんうん、噛まないようにめっちゃ練習してったらなんかもっとなんか噛んじゃうとかなんか突っかえるみたいなのがあってよかったのにねって言われたの、監督に言われた。ああなんかあったね。せっかくすげえ覚えてったのに綺麗に言い過ぎてちょっと辛いね、うんうん、もう噛まないようにっていうか丁寧に早口言葉で。山ちゃんは普段はでも噛むわけでしょ、その面白く。うん、でもほとんど噛まないよ滑舌。いや、そうでもないよ。あ、そう、うん、いや、いや、おはぬとか言っちゃう。いや、うん、噛むっていうかもう噛ぬぬになっちゃってる、ね、ヨガね、うん、ぬになっちゃったの、うん、なんだろうな。最近だったらジロジロ見ないでよっていうのを、うん、普通に普段の会話の中でね、うんうん、冗談っぽくね、うん、ジロジラ見ないでよとかね。あ あ、それも噛むになるのか。うん、まあまあまあ完全にこう違う言葉になっちゃう、ジロジラって言っちゃった、うん、ジロジラごめんとすまんが俺混ざって、あ、うん、ちょ、あ、マジ ごまんって言っちゃう時ある、うん、それいる、うん、ごまん、これ小学校の時からドッジボールで顔に当てちゃった時ね、うんうん、あ顔に当てちゃって、うん、あ、ごまんって、うん、あ、じゃあ、しょう、あ、しょう、ごまん、ごまん、ごまん、ごめん、すまんってなる、うん、ごまんでどうにかみたいになっちゃう、うん、金で解決になっちゃう、うん、そういうことじゃないんだけど、それは俺は自分でもうよくあるって覚えてるぐらい治らない髪だね、うんうん、でもそれは結構普通にある髪だよね。あるある、それはね、うん、慌てて何かが混ざっちゃうとかさ、うんうん、俺普通になんか先生を呼ぶときにさ、うん、お母さんって呼んだことあるし、ね、あれマジである、その俺あるよ、俺ないよ、あるあるある、質問した質問だよ、授業中の質問で、うん、あ、お母さんって言ったことあるしね。その顔で顔関係なくね。あのね、顔は関係なかったわ今確かに、うん、顔、あ、俺ね、そう、俺ボーイスカウト昔入ってたから、うん、隊長っていう存在がいるわけよ。あ、隊長がそう、先生に、うん、自分の担任に、うん、隊長って
ちょっと先生も先生もね、お母さんとかも多分あるじゃん、多分言われると思うけど、体調間違えられたことだ、初めてだった、うん、どうした山口ってなるよね。山口サインってなっちゃう、ね、何があった山口サインってなっちゃう、ね、なるよね。それは面白いね、うん、なんかそういう間違いでさ面白いのある、もっと、え、何それ、もっとあるみたいな、いや、もういいよマーキー、もうこの辺でいいや、そうだね。はい、三角さんの三角コーナー、カンバセーション3カンバセーション3 俺のパートだけどね、それ、うんうん、マーキーのパートだね。今日はカンバセーション4まで行くのか行かないのか、あーあ、なにそんなあれなんだね。回によっていろいろ、まあ、すごい流動的、ああいいね、いいね、やっぱこの時代流動的じゃないとね、ある程度ね、うん、そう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 、なんだろう、フレキシブル、おお、ね、それで、まあ適当、うん、まあ、めんどくせえやもん。そうだ、どうしようかな、うん、今それでって言おう、どう考えて、うん、いいじゃん、これ以上続けるのかな、いいじゃん、いいじゃん、うん、どうせ今ぐらいに多分大体みんな寝る頃でしょ、やっと寝ついてくれ始めたんじゃない、もう、うん、うん、そっか、今もみんな寝てるんだ、いや寝てねえかも、聞いてるでしょ、そっか、うん、寝てるのに今こうやって俺たちがの声が寝てる流れてる隣で、そうそうそう、うん、夢に出てきちゃうかも、ああいいね、じゃあね、うん、うん、素敵だね、そうだ、素敵な時間、なんかじゃあ一言ささやいてご覧、うん、マイクに向かってご覧ってほら、ね、だから眠ってる時にこの言葉がささやきで聞こえてきたらいい感じだなっていうのをこう支えてごらん、これ、ああなるほどね、うん、眠ってるところで、ね、寝てる時にね、ロシアンルーレットいやドキドキしないそれはまあまあそう、寝てる時にねドキドキしちゃうじゃない、ロシアンルーレット、ロシアンルーレット、うん、来てるからね、それはちょっとドキドキするね、ドキドキしちゃうよ、うん、まあでもそっかそっか、うん、いいね、いいね、いい夢みたいじゃん、うんうんうん、じゃあちょっと山口さん、沼袋中野区のね、中野区のね、うん、それ前住んでたとこ、袋は袋でもってことでしょ、そうそう、俺前初めて東京来て初めて住んだとこ、沼の区そうだね、言ってたもんね、うん、家どこ袋って、うん、そうそう、池じゃなくて沼の方ね、そうそうそう、ドロッとした方だ、うん、寝てる人に一言か、うん、じゃあお子様ランチいやだから意とかさよくわかんない、うん、まあそう言ったら俺もわかんないけど、うん、沼袋もね、なんかちょっと夢の中で出てくるごちそうとお子様ランチみたいな出てきてほしいじゃん、おーおー、うんうんうん、うん、そうか、そこはあんま掘り下げないでもらっていいかな、わかったわかった、ありがとう、うん、ごめん、うん、まあ見切り発車ってことね、そう、うん、まあね、いいんじゃない、まあまあいいんじゃない、うん、どうだろう今じゃあ何、マーキーはロシアンルーレットで、俺は沼袋で、うん、朝日がお子様ランチ、これでどれが一番響いたかっていうのやっぱね聞いてみたいね、これさ本当にそういう声さ、うん、聞きたいよね、 YouTube とかだったら書き込めるじゃない、ああコメント欄にね、ああいうのぜひ活用していきたいよね、俺あんま書いたことないけど自分が、うん、なんか気の利いたこと書かなくちゃいけないのかなと思っていつも書けないんだよね俺、いやもう全然、うん、だってこういう感じでしょ、まあね、だからもうなんか自然な声が聞いてみたいよね、聞いてみたい、うん、うん、誹謗中傷もそうそうそう、どっちでもいい本当に、うん、うん、俺でも中傷されたくないな、いや中傷はされたくないよね、いや俺も、うん、できれば、うん、俺もだって褒められて伸びるタイプだからさね、うん、なんかさこうできれば綺麗なものだけを見て生きていきたいでしょ、あれあれ、あさ今はダメだわ、今のはごまかしきれてねえわ、うん、今のはダメなやつだったやつ、うん、
そこはちゃんと収めないといけないとこだったよね、うん、鴨口になってるけどね、うん、全然可愛くないよ、ね、カモみたいな口になってる、可愛い顔してる風だったけど、うんうん、自分の顔をもう一回見て、ヒゲが濃い、三角さんの三角コーナー、今日はここまで。